ねえ、やっぱり梅雨の時期ってお洗濯物どうするか悩むじゃないですか。イオンはしますよ、私の洗濯機。でもまだ持っています。そろそろ危なそうですけれども、まだ使っております。やっぱり壊れる時って大体一緒なんですかね。数年おきですもんね。ほぼ壊れてるのも、まだ大丈夫ですよ。音だけですから、ちゃんと洗えてますから。変なこと言いよったら壊れる？伏線回収ですか？大丈夫です。まだ今のところ持ってますから大丈夫ですよ。皆さんも点検はしっかり行っていただければと思います。